パリお疲れ様でした。お疲れ様でした。その下の根も乾かぬうちから我々どこにいるんですか？はい、渋谷ヒカリエで。そうです。あれですね。楽天ファッションウィークが始まります。まずはですね、今回ですね、私めちゃめちゃ回りますよ、明智くんと。倍増ということで。倍増ですよ。それくらい見せたいものが多いんですよ。先シーズン確か東京ファッションアワードを私たち取材したじゃないですか。はい、8ブランド選ばれる。8ブランド。東京ファッションアワードはこれから海外に行くであろう可能性のあるデザイナーさんたちを2年にわたってサポートするシステムがあるんですよ。パリでショールームやったりとか、そして日本でショーやったりとかする、そういう特典があるんですけども、まずその8ブランドをカバーしたいと思ってます。全部行く。全部行く。新しいそう発見をすると。そう、新しいブランドから、あとは大御所の人もいるよ。新人というくくりではないという。くくりではない。今回から結構幅が広がって、新しい、才能全てをこう包括するみたいな感じになってるんですけども、今回のこの動画では8ブランド中4ブランドをカバーしたいと思っているんですけども、まず1個目はほんとフレッシュカカンというブランドになっていて、確か2024にデビューしたばっかのブランドなんですよ。若干25歳くらいの女の子とデザインチームがやっているっていう、すっごいフレッシュなんですよ。セントマ出てイタリア行ってこっち来たっていうほんとフレッシュな才能なんですよ。鉄麦手編みのニットがシグネチャーなんです。もうなんていうのかな、執念すら感じるくらいのクリエーション。私も初めてちゃんとショーを見るから楽しみです。はい、今ノートを見てるんですけども、中に入ってたのがこれですね。ニットの原料というか。そう、これをそのまま鉄麦してニットで合うっていうことをカカンのシグネチャーでやってるんですよ。で、今シーズンのテーマはワイルドナットピュアみたいなことを書いてあるんだけども、どういうことかっていうと、美しさっていうのはその純粋さだけじゃなくて、こう結構荒々しいものでもありますよみたいな。ちょうどこれですよね。柔らかくけどでもちょっと触り心地がザラッとしてたりとか、そういったところを表現するみたいなことを書いてありますね。多分こういうのが結構多めに出るんじゃないかなと私的には予想をしております。デビュー賞のファーストルックだからね、これがシグネチャーだと思います。全部鉄麦手編みのニットですね。ちょっと乳白色のニットになっておりますが、服っていうよりもなんか立体彫刻みたいに見えますね。すごい本当そぎ落としたというか、靴も履いてないし、本当ニット一本みたいなだけでそのまま見せてるというか、そのままでこうぶつけてきた感じですね。スーツの上にまたニット着ているのかな。その上の着てるガウンみたいなやつがまた手編みっていうところ、すごいこう網がなんていうの、雲の糸みたいな感じになっておりますね。頭がニットなのかな。ニットだよね。花嫁さんとかにいそう。だからこういうその繊細でこうセンシティブなニットにマスキュリンなスーツの組み合わせがいいですね。ファーのビスチェみたいなやつとグローブみたいなやつだよね。そうかだよね。で、バッグがニットにくるまれてるんだ。ちょっとプリントみたいなの出てきました。なんか風景が書いてあるような。でもこれもニットなのか。またバッグにニットをこうカバーしたものが出てきましたね。そして思い出したように靴を着始めましたね。家にあったんでしょうか。靴下かな。靴か。すごい。これってあれですかね、一点物なのか、お手持ちのバッグにこれを編んでくれるのか、それともこのままで売ってるのか、どっちなんだろう。髪の毛かと思いきや三つ編みみたいに編んだニットですね。後ろも髪の毛みたいに見えますね。なんかちょっとレゲエ的な。ここら辺からそのデイリー使いもしやすそうなものが増えてきましたね。ニットのジャケット、アウターDo this or die。やるか死ぬか、のっぴきならない感じしますね。手編みのニット、鉄麦手編みのニットのドレスですね。デイリーウェアも可愛いなと思うんですけども、こういう一点物は衣装とかやったら
すごいいいんじゃないかなという感じがしますね。チューブトップと髪の毛みたいなベルトかな、ニットなんだけどあれですね、なんかファーのように見えますね。テンション高いのできた。すごい。ああ、なるほど、すごい長い。お、すごいな、すごい長い。さて問題です。このニット何キロあるでしょう。当たった方は、ストレスステッカーを漏れなくプレゼント。おー、なんかすごいドラマティックな。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ニット自体はあれ手編みの鉄麦でやってんだったらあれはもう執念でしかないよね。あれはだってすごい膨大な時間をかけて作ってるわけじゃないですか、はい、だからそれのかけた時間だったりとか思いのその念みたいのいい意味でですよ、すごい感じたなって、パワーがあるというかものとしてはすごい感じましたね。はい、そしてカカンの後はアンセム A ですね。アンセム A 結構もう人入ってますよ。アンセム A はもう、2021年にできてメンズとレディースのデュオでやってるんですよ。で、私のイメージですよ。例えばメンズの例えばテーラリングとかミニタリーみたいな要素と女性の例えばレースとか薄いなシルクみたいなセンシュアルな部分が掛け合わさっている、そういう感じのイメージかなって一回展示会行ったことあってその時にすごい思いました。あと割とリアルクローズに近いです。なのでトリッキーって感じよりも今着たい今欲しいみたいなものが多いかなと思ってます。で大人かな、センシャルな大人のブランドって感じですかね。ファーストルックです。メンズから始まりましたね。なんかレディースイメージがあったからちょっと不自然です。襟が結構広めに取ってありますね。こっちもそうですね。なんか古着からインスピレーションソースを受けたみたいな感じの服かなというのが多いかなと。面白いですとこれなんかストライプがどうだうにゃうにゃしてる。どんな生地になってんだろう。私こういう格好今したいやつですね。やっぱこういう格好するときいい白シャツ持っといた方がいいような気がしますね。で襟が片っぽだけ、立ってるのかな。襟が片っぽだけ中入ってるの、スタイリングの特徴ですね。こっちも襟が片っぽだけ入っているシリーズですね。アシンメトリーにしているところがポイントです。面白い柄のパンツ、なんだろうこれプリントかな。やっぱこのなんかちょっと膝だけフレア可愛くないですか。でちょっとだけスパンコールキラキラっとこうウエストから見えてるのも可愛い。下着が見えてるやつですね。メンズも結構胸開いてますね。なんかちょっとセクシーな感じというか、これもなんかこう古着が好きそうな人が好きな洋服かなと。古着からこうインスピレーションソースを受けてる感じがしますね。なんか歩くたびにキラキラしてるのはあれは何なんでしょう。刺繍かな。なんかアンセム A いいですね。なんかしっかり今のトレンド感もちゃんと抑えつつ自分らしさみたいなところを表現してて、で自分らしさがどこにあるかっていうと多分プリントですね。先ほどからちょいちょいプリント柄のも出てると思うんですけども、オリジナルなのかなと思ったり、このプリントだったりとかですね。たくさんお洋服着てる中で古着も絶対かじってきたであろう大人の男性女性に向けて作ってるなっていう感じがします。私もなんですけど、なのでめちゃめちゃ私は好きです。ワンピースにこんなところにポケットあってこれ便利そうじゃないですか。これ今次私好きなの来ますよ。ほらこんなん私絶対好きなやつじゃないですか。このトップスは欲しい。あとこのモハモハ巻いたやつも
ベルトがちょっと面白いですね。ベルトが中心部に置いてあるはずのところが左端に中心部が止める部分がずらしてありますね。こういう色合いとか好きですね。このゴールドのスカート、でもゴールドでありシルバーであり、なんだ不思議な色でしたね。この耳のアクセサリー可愛いんちゃう。でかいの可愛いんちゃう。派手なんだけど地味なんだけども癖があるみたいな感じのポジショニングかなと思っていて、私そういうのめちゃめちゃ好きですね。素晴らしい素晴らしい。めぐちゃん、今日のショーどうでしたでしょうか。はい、真っ黒の空間の中に、むちゃくちゃ激しい音楽と、でもなんか女性らしさをすごい感じた。センシャルな部分あったね。すごくあった。マリコちゃんらしいなと思って、でゴールドのぶわーっとしたスカート、最後のやつ、そうあれとかめちゃくちゃマリコちゃんと思ってそうなんだ、見てた。思った。めぐちゃん好きそうだなって思ったのは、ちょっとあれでしょ、古着の要素が結構ちょっとそうなんだよね。あったね。あとなんか男性がネイビーのトップスにブラウンのパンツを履いてたのがあった気がして、あれとかすごい好きと思って見てた。ザ・めぐちゃんっぽい。そう私っぽい。そう思って。ありがとうございます。ありがとうございます。また近々行くのでお願いします。はい、日付変わりまして、今はお昼の2時なんですけども、今日これからやるのは黄緑森下ですね。で、ショーではなくてインスタレーションで名前が、80 Piece of History と書いてあるんですけども、80体今までのアーカイブが出るらしいということですね。だから2003年から今までだから結構なボリュームだと思います。ちなみにこれサーカスなんです。サーカス、だから森下さんが。そう、森下さんのやつ。森下さんのやつ結構昔のやつなんですけども、割と私好きで、着れば着るほどカッティングとかがシルエットすごい美しいんですよ。だから多分今回も割とすごいカッティングのやつが見れるんじゃないかなと思っております。上はバブル派なんですけど。そうなんですよ。本当に打ち合わせてないのに。ガチ打ち合わせじゃないし、なんすかこれは。バブアの勝負でもあんのかいっていう。そうだよね。一緒にいるとさ、なんかペアルック感あって距離置いてちょっとやめて、そういうなんかディスタンスやめて。はい、今黄緑森下のプレゼンテーションに来てるんですけども、ここが2003年で奥に従っていくにつれ新しいアーカイブになっていくということですね。今の感じとはまた違ったすごい凝った作りになってますね。割とその頃の時代のタイト感のフィットサイズかなと思いますね。すごい凝ってるなーっていう刺繍だったりとか、生地のそれぞれに凝った感じが見られますね。なんか明智くん好きそうな感じの、男の人が好きそうな感じの凝り具合、すごい綺麗なテーラードのパンツなのに裏地がちょっとアーミー入ってますとか、そういう細かなこだわりが見て取れますね。あとはすごいその頃めちゃめちゃこういうの流行ってたというか、こういういいものが流行ってた、これの名残が感じられますね。これも優しめなニットなんだけどレザーでポケットつけたりだったりとか、そういう割と難しい加工をチャレンジしてるかなと思います。ゴリゴリっとやりすぎるくらいな感じの荒々しい感じの時期なんでしょうね。これとかも中がふわー、裏地がふわー、なんか森下さんがやんちゃだった頃の時期なんでしょうか。結構メンズにしては珍しいファー使いだったりとかも見られますね。でここら辺の時代になるともうちょっとソリッドな感じがそぎ落とされたというか、シンプルになってきてますね。結構軍物のすごくマニアックなのかなっていう軍物アイテムをこの時代なりに再解釈した、黄緑森下で再解釈したみたいなアイテムがところどころに見られますね。こういうのはなんか懐かしいな。全刺繍、ほら
レザーでこの立体的な袖作ったりとかするのめちゃめちゃ難しい。あとパッチワークじゃないですか。硬くなりがちなんだけど、それをここら辺とかめっちゃ難しいのをやってますね。やっちゃってますね。でここのゾーンから、パリを経て再スタートを切った時期ですね。2016から19くらいの時期なんですけども、今までよりももうちょっとソリッドになっているという感じですかね。もうちょっとシンプルになっているのと、もうちょっとトレンド性を加味したものになっている感じですかね。デニムを一回、解体してもう一回再構築したって感じで、いろんなデニムが合わさっているって感じなんですけども、やっぱでもうまいなって思うのは形が綺麗。すごくこういうパッチワークしちゃうと結構形がずれちゃったりとかゴワゴワするんですけども、それが一切ないのがすごいなと。こういうのとかもすごいなんか玉虫色みたいになってますよね。同じ配色じゃないというか。でここら辺からが、今の黄緑森下のシーズンですね。これ明智くんあんた好きなんちゃうん。これ総刺繍すごくない？凝ってる。でもなんだろうな、シンプルというか、一見シンプルなんだけどよく見るとめちゃめちゃ凝ってるっていうバランスのいい仕上がりかなと。だんだん森下さんの中でそぎ落としがあるっていうのと、技術はすごく追求してたりとかクラフトマンシップみたいなすごくこだわりはあるけれども、よりそれが内に秘めた強さみたいなところで表現されてるんじゃないかなと思いますね。こういうの普通に実の T シャツなんだけど、よく見てこの細かいことみたいなとかですかね。すごいなんか肩の力を抜きながらクリエイティブしてるなって感じはします。はい、日付変わってですね、また光栄なんですけれども、次はね優勝小林ですね。ちょっと原宿っぽい感じのラブリーな感じの人たちがいっぱいいますけれども、優勝小林はこの間ファッションアワードを取ったブランドなんですけれども、私も初めて見るんですけども、初見で見るとすごく東京原宿かわいい夢々しいみたいな感じのイメージかなと思っていて、置いてあるお店もシープさんとかザ・原宿カルチャーを作るお店とかに置いてある感じですかね。でなんとなく人となりを洋平王の洋平君に聞いたら、割とこのガッツがあるというか、自分でガンガン動いていくタイプの子って言ってましたね。セントマ行ってたんですけど、セントマの学生中にブランド始めちゃったりとか、あとはもう自分でプレゼンテーションみたいなの自分で始めちゃったりとかする感じで、クリエーションはすごくラブリーだけど、彼自身はすごくアグレッシブな人間じゃないかなというのが私の印象です。会場はなんかDIY 感があふれる、手作り感があふれる甘い感じの世界観になっていて、大葉のレースが飾られてたりとか、手作りの紙のお花みたいのが飾られてたりしますね。で優勝小林の服って一点一点チクチク手作りらしいですよ。だから同じものが二度としてないものですよね。だから愛着が湧くっていう意味ではすごくワン&オンリーなものになるんじゃないでしょうか。いきなり始まっている。ちょっと暗闇の中を女の子が歩いてるみたいな。なんかヘンゼルとグレーテル的な。で、座って寝たと。お花を持ってプレゼントしてあげてますけど、なんていうのかな。死者にあげるお花みたいな感じになってますね。ノートにも書いてあったんですけど、その優勝小林の優勝くんが死と隣り合わせって言ってたんで、ちょっとその死もイメージさせるようなコレクションになるんじゃないでしょうか。この子が歌うんだね。転生。こういう結構乙女っぽい感じなんですね。確かになんかこのパリパリしたやつは紙っぽくも見えますけど、何なんだろう。でニットかな。確かに夢かわいい感じというか。
時の少女像がすごく浮かんできますね。可愛いんだけどもちょっと傷つきやすくてヒリヒリしてる感じというか。これでも手作りって言ったじゃないですか。この帽子見てほしいんですけど、実はこれ木島孝之なんですよ。昨日実は木島さんと話をしてて、優勝小林の帽子僕手掛けてるって言ってたから、これそうですね。これも木島さん作ったのかと思うと、木島さんってレンジ広いですよね。この書いてあるイラストは、ボーカルな女の子の、トップスも同じものが見られるから特徴的なイラストなんでしょうかね。今シーズンを象徴するというか。でもそのニットの中には甘いだけじゃなくてドクロマークが書いてあったりとか、この多面性みたいな、少女の多面性みたいのを表現してるんじゃないかなと思っております。ちょっとクラッシュ加工したニットとかもなんだろう、この傷つきやすい乙女心みたいな表現してるんでしょうか。なるほど。スタイリングだけ見ると少女って感じもしますけども、アイテムだけ見ると割とものによっては大人も使えるようなものも出てるのかなと。2人が手をつなぎランウェイを途中でやめさせ抜け出させの、もしくは何だろう、違うとこ連れてかれた、私はどこに連れてかれるんでしょう、どこに好かれていかれるんでしょう。こっち側の通路か。うわー、こっち側の通路、これラーメン、これ帰りの道って言われてたはずなんだけどな。私これ合ってんのかな。後からデザイナーに怒られません？大丈夫ですか？そんなこと言ってる間に新しいクリエーションが出てますね。このピンクのジャケットとかも別に大人が着てもいいんじゃないかなと思うくらいで、モードとかアバンギャルドにも着こなせるんじゃないかなと思ったりしてみております。これもなんかお人形さん遊びしてて、お人形さんの洋服を作ったこと女の子は誰しもあると思うんですけども、その時の洋服みたいだなというのを思い出しましたね。だんだん優勝小林の世界観にハマってきた自分がいます。なんかこれ癖になりますね。なんか永遠に見ていたい。これも可愛いね。このシルエット可愛いね。ある意味ですよ、すごく語弊があるのかもしれないですけども、メルヘン版コム・デ・ギャルソンじゃないかなっていう気すらしてきました。これも可愛い。すごいな。いや、一点物って言ってる意味が分かりました。この人にしか作り出せない世界観があるなと思う。ファッションってもちろんビジネスでもあるんですけど、やっぱりアートでもあるし、表現として本当にこれはワン&オンリーなものを作ってるんじゃないでしょうか。なんか一番高いところに上がりましたが、どうなるんだろう。フィナーレか。すごい世界観。これはジャパンでしか見られないやつだ。すごいの見ちゃった気がする。最後にこの女の子たちどうなるんだろう。帰っちゃった。あった。おー、すごいな。今日は皆さんお越しいただきありがとうございます。頑張りました。今回のボイドっていうタイトルでどういう物語を書かれたんでしょうか。オルフェウスっていう古代ギリシャの神話をもとに、その死んだ人を迎えに行く、大好きだった人を迎えに行くっていう物語をやったんですけど、時計周りにこう動くっていうのと、そのなんか生を遡っていくっていうのと、その死の後の世界みたいなのを演出の岡本と話しながら考えました。最後の方っていうか、2人で手をつないでぐるぐる回るっていうのは、それはどういう
エーションとか、あそこの舞台はなんか死後の世界っていうイメージで、地上に上がるまでは決してこう上を振り返ってはいけないっていうので、その対峙してくるモデルたちと逆行しながら見つけた大好きな人を地上に戻そうというっていう演出です。服で新たに挑戦したことは紙みたいな素材があると思うんですけど、あれ紙じゃなくて布と布の間の接着芯をなんかアルミの接着芯を貼るっていう技術を生地屋さんに教えてもらって、今まで多分ブランドとして柔らかいイメージがあったと思うんですけど、なんかどこかそこにハードなイメージを入れたいなっていうのとギャップを出したいなと思って商用に帰ってから作りました。優勝小林を着ている3人組に出会ったのでお話聞いてみたいなと思います。それぞれみんなどちらからいらっしゃったんですか？富山。私東京です。東京。私も東京です。東京なんでみんなこっちで知り合ってみたいな。私は仙台、富山でお洋服屋さん行かせてもらって、その時に出会いました。あ、そうなんだ。なんていうお店ですか？IO ポート。大事なところが声がちっちゃい。ごめんなさい。すみません。IO ポートです。IO ポート。そう、ちょうど3人ともこのパンツだったりとか、あとは靴下だったりとか。今日はこの人形も優勝小林。あ、そうなんだ。なんだっけ。自分で作るみたいなワークショップで今回この人形を作らせてもらって、そうなんだ。自分で縫いました。おー、ビッグファンじゃないですか。じゃあそれぞれ優勝小林の魅力って何だと思う？なんかこうそれこそパッチワークだったりとか、なかなか見ないデザイン性だったりとかがやっぱ独特ですごい私はすごい大好きです。なるほどなるほど。何だと思いますか？全部やっぱり手作業で、やっぱりその一つ一つのアイテムに愛情がこもってるっていうか、そういうのがもうあゆしゃさんのあったかいところが溢れてる世界観っていうのが私は好きでずっと応援してます。可愛いだけじゃなくて、なんかどこか儚い、なんか多分いろんな本とかを読まれてきて影響を受けられて、それをこう落とし込むっていうスタイルが毎回ショーで感動というか、ちょっとやっぱ余韻が残るというか、可愛いで終わるだけじゃなくてちょっとなんか考えさせられるショーが毎回あるので、取り扱わせていただいた、きっかけもある日お店のポストに、お手紙が入ってて、お手紙っていうこうアピールの仕方ってやっぱデザイナーさんで今までなかったので、やっぱこれはもう心打たれていかねばっていうので、新しいなんか世界に連れてってくれそうっていうので、扱いを決めてました。なんかこう胸が熱くなる物語ですね。でもそれはねやっぱ人柄でしょうね。本当にそう思います。いいファンの人たち。いや作り手もいい人だし、それを受け止めてもすごくいい人たちなんだなってすごい感じました。今日はありがとうございました。いやー面白かった。本当4つのブランド全然方向性違うよね。そうでしたね。それぞれの良さがあるなって思って、まだ4つしか見てないのに、楽天ファッションウィークの魅力が詰まっていると思います。東京のファッションの魅力ってダイバーシティとかそういういろんな方向性があって、でもそれぞれがいいよねっていうところだから、それがすごく見れて表現できてすごい私は幸せです。でもまだまだ4つですからね、後半戦もたくさんありますので、ぜひぜひ楽しみに待っててください。ちなみに皆さんはどのショーが気になったでしょうか。ぜひコメント欄に書き込んどいてもらえたらなと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。